牧歌の里は昼鹿野高原の標高1000メートルにあり、四季折々の花や動物との触れ合いが楽しめるテーマパークです。今日は天気も良く、朝からたくさんの家族連れや若者が訪れています。園内では秋の青空をバックにサンパチェンスやケイトウの花がきれいに咲き誇っています。牧場では羊や今年6頭増え全部で8頭となったアルパカが人気で、子どもたちが餌やり体験を楽しんでいました。訪れた人たちは高原に吹く爽やかな風の中、それぞれに秋の休日を満喫していました。